はいどうもフラちゃんです。じゃあ本日はシナジーにめちゃめちゃ強い火力色ということで今回は紹介していきたいと思います。まあシナジーというのはそもそも何かっていうと、例えばレボルスライサーとフォースブレイクが入った状態みたいな感じでダメージを伸ばす系の効果が2つ以上入っていたりとか、まあそういうのをシナジーと呼びます。まあよくあるシナジーの例で言うと、レボルスライサー入ってて最下の陣が入っててガジェットが入ってるみたいな、まあそういったところでシナジーやるからっつってこう攻撃しに行くみたいな感じですね。まあ、シナジーを合わせるとも言いますね。要はそうやってダメージを伸ばす系のやつにめちゃめちゃ強い火力色ということで今回紹介していきますので、まあこれを知ればですね、高速周回とかダメージをめちゃめちゃ出したいコンテンツとかで構成を決めるのに役立つんじゃないかなと思います。まあというわけで早速やっていきましょう。はい、というわけでまずは一つ目、バトルマスターということで、こちらなんですが万能です。マジで万能。高速周回でも使われることがあるし、あとは聖守護者とかそういったところでも簡単なシナジーにもめちゃめちゃ相性がいいし、とにかくダメージの上限が出にくい職業です。まあ当然自分で攻撃力を上げることもできるんで、まあ一応バイキルトもシナジーの一つです。でまあこちらなんですが、通常時にできる天下無双、これがですね、二刀流の場合だと最大ダメージが、まあ通常天下無双の攻撃がかける6回で、さらにプラス1回あるわけなんで、合計7回攻撃。ということは、まあ最大ですね、1万4000ダメージを通常の技で叩き出すことが可能というわけです。これがガチで強すぎる。はい、こんな感じに。はい、見てください。これ通常でできるわけですからね。他にもチャージ系の技なんですが、不死鳥天舞とか超早ぶさ切りとか、この辺なんかは、まあ単発9999ダメージが出るとすれば、まあ合計ですね、4万ダメージ。二刀流の場合だと5万ダメージも可能というわけで、まあ実際には5万ダメージなんてそうそう出ないですけど、まあただ一応可能ではあるというわけですね。その他にもこちらのココン無双とか、この辺なんかはもろもろ組み合わせれば普通に4万ダメージ出たりとか、まあ二刀流の場合だとプラス1回なんで5万ダメージとか、まあそういうのも出やすいですし、まああとはこちらの不死鳥天舞を使うことで自分の会心率を大きく上げられることで、まあ会心が出た時にめっちゃやっぱチャージタイム系の特技というのはダメージが伸びやすいわけですね。まあアルテマソードとか、まあその辺も二刀流であれば2万ダメージとかいけますし、ギガブレイクも同じ理由で2万ダメージもいけたりする。まああとはテンションバーンとかね、この辺を使えば自分の攻撃力をプラス60することも可能。まあとりあえず雑に強いっすね。雑めな構成で雑に高速周回をしたりとか、まあ他にもこうタイムアタックをしたりとか、そういう時にバトルマスターというのはめちゃめちゃ重宝する職業。はい、こんな感じに、まあ通常時、最下の陣だけでもこんだけダメージが出せるし、常にダメージ上限に引っかかりにくいっていうのがバトルマスターの、まあ、2つ目の魅力でもあります。まあそのシナジーに弱い職業だと自分の特技でダメージ上限に突っかかってしまうんですよ。例えば踊り子とかね、あの辺だったら、まあタナトスのその単発って1999しかいかないわけじゃないですか。となればガジェットとかたくさん乗っていたとしても、正直シナジーとはめちゃめちゃ相性が悪いので、まあそうシナジーをいろいろかけられる職業がいればいるほど、踊り子というのは、まあめちゃめちゃ弱くなってしまうわけですね。まあつうわけで、それに比べるとこちらのバトルマスター、いや見てくださいこれ、今フォースブレイクとまあもろもろ入ってるんですが、はいこれもう常にね1万4000ダメージ近くをチャージタイムなしの技でひたすら出しまくれるというこの快感、やばすぎる。もう防衛軍ではとりあえずバトマスばっかりいた方がもうタイム的にもめちゃめちゃ早くなりがち。まあただあくまでもこれはノラの話なんで、まあ適当に雑めにやる場合に関しての話なので、まあガチガチに組む場合だったら他の職業の方がいいことも多々あります。まあというわけでこちらシナジーにむちゃむちゃ強い職業、バトルマスターというわけでした。はい、というわけで続いてですね、魔剣士ということで、こちらの職業なんですが、正直言うとバトマスよりはシナジーに合わせにくいというか、まあ合わせやすいんですけども、ただ暗黒連撃、まあこれを主体に戦っていくわけなんですが、ダメージ上限が 1999×5 で、まあ約1万ダメージっていうのが上限になっていて、まあ通常でそれだけやっぱダメージを出せるっていうのはめちゃめちゃ強いんですけども、やはりバトルマスターの1万4000ダメージに比べてしまうと、まあちょっと劣ってしまう。まあとはいえど防衛軍とかに関しては魔法戦士が常に野良で入ってくるとは限らないので、そこでこちらのダークマター、これで敵の闇耐性をもうほぼ必中で下げることができるので、そうなると魔剣士だけであっても、まあ、かなりダメージは出しやすい。
まあ、魔法戦士がいなくてレボルスライサーがいる係がいる、まあ、そういう場合には自分で闇耐性を下げて、まあ、結構いいダメージを出せるといった感じですね。その他にも結構チャージ技でダメージを出せるものも多くて、根絶やしの銃撃とか、この辺であれば9999も、まあ、簡単に狙えるような威力をしていますし、その他にもハデスの宴、これなんかも、まあ、結構いろいろ入っていれば9999狙えるものでもあります。あとはこちらの煉獄魔山、70秒に1回しか打てないんですが、まあもろもろ、まあそうですね、フォースブレイクに闇耐性下げて、あとはレボルスライサー入れて、であとはウォークライとかその辺が入っているのであれば 9999×3、 まあ約3万ダメージを叩き出すことも可能。であとはこちら総我の陣でいいのかな、まあよく読み方わかんないですけど、これを敷くことによって、まあ自分で闇耐性下げて&パーティーの火力を上げることができるので、まあ自分でシナジーも出しやすいというのが特徴的。まあ、あとは当然ながら自分でウォークライ、まあ、こちら闇のベールを使うことでウォークライかけることができるので、まあ、シナジーに相性がいい職業っていうことで、まあ、今回紹介してるんで、まあ、その辺の説明は少しずれてしまうんですけども、とにかく自分でウォークライかけられて、なおかつ自分でバイキルトもかけられ、さらに味方の火力も上げられ、さらに闇耐性も下げられる、これなかなかに強いっすよね。まあ、こんな感じに。まあ、こういう話をしちゃうと、じゃあレンジャーとかめっちゃいいじゃんってなっちゃうんで、まあ、これは少しずれた話です。まあ、とはいえど、こうやってシナジーがもろもろ入れば、通常の特技で、まあ、1万ダメージを出すことも可能で、まあ、その他にもチャージ特技がたくさんあって、それで9999を連発することが可能。というわけなので、まあ、こちらはですね、ダメージキャップになかなか引っかかりにくい職業ということで、魔剣士紹介させていただきました。つわけでこちら、最強の魔剣士でした。はい、というわけで続いて、魔物使いということで、魔物使いということで、まあちょっと感じた人はいると思うんですけども、まあ無知なんかね、これだって 1999×2 しか出ないし、まあ約4000ダメージ、まあ、それが上限じゃないですか。まあ4000ダメージも結構強いんですけどね。じゃあまあ極竜打とか、その辺かと。まあ他にもこうビーストファングでどうせ4万ダメージ出るからでしょうとか、まあそう感じた人もいるかもしんないんですけど、まあ無知魔物ではなくて、今回紹介するのは爪魔物ということで、こちらですね、固定パーティーで高速周回といえば、ほぼ間違いなく出てくる職業です。ウォークライからのライガークラッシュで5万ダメージを叩き出して、さらにビーストファングで4万ダメージを叩き出し、で余った時間でタイガークローとかその辺で、まあいい感じにこう余韻を過ごしていく、みたいな感じなんですが、とにかく一瞬ではあるものの、めちゃめちゃやばい火力を出せるのがこちらの魔物使いの魅力。まあ結局ライガークラッシュとビーストファングと、まああとはちょっとした余韻で削り切ることができなければ、正直他の職業の方が強くはなってしまうんですが、まあ防衛軍とか、まあもしくはルベランギスの高速周回とか、なんかそういったものであれば、こちらの魔物使いというのはめちゃめちゃ強い職業になっております。まあただ正直言うと、固定パーティーでもう元から高速周回として組まない場合、まあつまりノラとか、あとは適当パーティーで固定組んだりとか、まあそういったガチガチのパーティーじゃなければ、爪魔物というのはめちゃめちゃ弱いので、まあそこは注意してください。まあ、あくまでもガチガチに固定して、でガチガチに準備した上でめちゃめちゃやばい火力が出るっていう職業なので、まあ最近では結構こちらですね、まあ必殺技が強かったりとか、まあ単純にまあ火力も結構高くなってたりとか、まあ実際今回いろいろ入ってるんで、ちょっとやってみましょうか。よし、これでよいしょ、もう多分もう入らない、うおらー、まあそれでも 4000×6 ぐらいで、まあそうですね、ちょっと微妙ですね、 4000×5 か、まあこれもちょっと微妙、正直そうですね、バトルマスターとかと比べてしまうとかなり微妙な部分ではあるけども、まあこれが他にガジェットとか百裂な目とかその辺が入っているのであれば、とんでもない火力を常時叩き出すことが可能なんで、まあ一応タイガークローでも最大で約6000ダメージ出せるので、まあそこもまあ相性はいいとは言うんですけども、それだってたら、まあ天下無双ぶち込んでた方が2倍以上の火力を出せるので、まあそこはちょっとまあどうかなとは思います。まあシナジー系がたくさん入ってるのであれば、こんな感じにエーペチをしまくって、まあ通常攻撃のダメージキャップって9999ですから、なのでまあ通常攻撃をしまくって、まあペチペチした方がいい場合もあります。お、なんか今いい感じですね。ちょっとここはライガークラッシュやっちゃいましょうか。おいしょー、まああんまりいいダメージではないけど、まあそれでもね、2万ダメージ出ているわけなんで、まあ先ほどの天下無双とかその辺よりは
一番火力出てるのがわかると思います。おいしょー、倒しました。いやー、まあそれでもね、もう4分ぐらいで今って野良で終わってしまうんですね。めちゃめちゃやばい火力です。ちなみにさっきちょっと動画で見せなかったんですけど、まあちょっと実はですね、こちら属性梅の盾が出てしまいました。はい、動画と全く関係ございませんが、炎ダメージ 42%。 正直ね、初めての属性梅だったんでむっちゃ嬉しかったんですけど、ただよくよく考えてみると、炎でさらに大盾っていうね、もう意味がわからない、一番なんか需要がなさそうなコンビなんで、正直がっかりしています。はい、というわけでこちら魔物使いでした。はい、というわけでいかがでしたでしょうか。今回はシナジーにめちゃめちゃ強い職業ということで紹介してみました。まあ高速周回とか、まあもしくはタイムアタックとか、そういうことをやる際に火力職はじゃあ何にしようかなって考えた時に、まあ今回紹介した職業とか選ぶといいんじゃないでしょうか。で、今回紹介しなかったんですが、武闘家とかいるじゃないですか。まあこちらの職業もシナジーとは強いとは言えるんですけども、ただ通常使える特技が一戦突き回だけなんですよ。まあこれが最近3999人ダメージアップしたんで、まあ通常4000ダメージ近くバンバン出せるわけですけども、まあただ基本的にはチャージタイムの技をぶっ放してみたいな感じなんで、そう考えると、まあシナジーが入りまくってるほど弱くなってしまうんですね。理屈としてはやっぱり踊り子と同じような感じですね。結局なんか自分の上限がまあ割とこうすぐに来てしまうので、まあ特に武闘家なんかはスーパーハイテンション状態で攻撃するのが多いので、まあなので最近ではレボルスライサーだけ入っている場合でも9999に届いてしまう場面って結構多いわけですよ。まあ、逆に幸運流水使ってない時にたくさん来たとしても、ちょっとなんかもったいない感じもするし、まあいろいろあるんですよね。まあつうわけで武闘家というのは、そんなにこうタイムアタックでは使われるようなものではないし、まああとはこちらの踊り子なんかも、その動画中に説明したいのですけども、タナトスハントとか、この辺が通常技になってくるわけなんですが、まあこれが単発1999、それがまあ2回挟めるとしても、4000ダメージしか通常時に叩き出すことができないというわけなので、まあこれは踊り子はちょっとないかなと思いました。というわけで今回紹介したのはシナジンに強い職業ということで、まあやはり決め手となるのは通常の特技でどれぐらいダメージを出せるのかっていうのが、まあ大きな要因ですし、まああとは魔物使いなんかは1分以内に倒す討伐とか、そういうところでは引っ張りだこなんで、まあ今回魔物使いも入れました。というわけで他にも意見があればぜひともコメント欄の方で教えてください。今回の動画ためになったら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。それでは皆さん、また会いましょう。さよなら。